皆さんこんにちは、小葉翔です。今回はですね、真面目なのに受験に落ちてしまう受験生が多い理由についてお話をしてみたいと思います。皆さんですね、YouTube とかを見ていると、とにかくね、僕ら勉強時間をね、しっかり確保しましょうとか、ね、やる気とかそういう問題じゃなくてね、もうルーティンにして勉強していくんだ。そういうことをね、僕ら動画でお話をしているんで、皆さんのもしかするとイメージは、受験においてやる気のない子っていうのがほとんどで、やる気のある子っていうのはごくごく一部の限られた存在なんだって思っているかもしれません。それはですね、100% 否定はしないんですけども、僕の肌感覚、いわゆるね、受験勉強を、しっかりとね、模試を受けたりとか、予備校に通ったり塾に通ったり、もしくは独学でもいいんですけれども、取り組もうとしている人の実はね、3割ぐらいって一生懸命勉強しようとしている人かなっていうふうに思います。3割っていうと結構多いんじゃないっていうふうに思うかもしれませんけれども、実際ですね、その気持ちの面で一生懸命やろうって思ってるのが3割ぐらいなんですけど、ただ本当の意味で受験勉強を頑張れている人っていうのは実は1割ぐらいしかいないと僕は思っています。じゃあその3割と1割の違いって何なのっていうのがまさに今日の話なんで、ぜひね、最後まで聞いていただければと思います。まずですね、真面目なのに受験勉強でうまくいかないケースの一番の最たる例は、受験勉強に関係のない勉強をしてしまっているということですね。受験勉強に関係のない勉強ってどういうことなのか。例えば、皆さんがマーチに合格したい場合、じゃあね、どんな問題を解けばいいのかといえば、もちろんね、マーチの過去問を解けばいいわけですよね。実際に過去問でどのぐらいね、自分が点数取れるのかっていうのを確認するもよし、ね、必要があれば、じゃあそのための単語帳をやったり、熟語帳をやるもよし、復習をやるもよし、ね、とにかく過去問を取るというのが、まず一個の目標ですよね。もちろん厳密に言えば本番で合格点を取るのが最終ゴールではありますけども、本番の問題っていうのは、どうやったって入試のしようがないわけですから、それに比較的近いもの、過去問ですよね。それを解けるように頑張るわけです。ただ、例えばね、理論上過去問を見ないで、ひたすら英単語だけ暗記していたらどうでしょうか。2冊目の単語帳を選んでやっているけれども、いやいや、そもそもあなたもっと先に熟語やった方がいいよとか、で、文法問題、あなたの大学出るよね、もっとやった方がいいんじゃないとか、そもそも速読力が足りてなくて、ね、問題解くのに間に合ってないんだから、そっちのトレーニングしなきゃいけないのに、なんで入試で出ない難しい単語帳、2冊目やってんのみたいな、そういう受験生はたくさんいるんですよ。つまり、受験勉強に向けて一生懸命やっているんだけども、極端に言えば無駄な努力をしてしまっているっていうケースなんですね。で、これはね、ただ、まだマシなんですよ。なんでかっていうと、自分で途中で気づくことができるからです。例えば、英単語帳2冊目やって、ね、読みますよね。勉強しますよ。で、実際じゃあそういったものを、じゃあ5時間、10時間やって、で、過去問解いてみたら、あれ、あんま関係ないなと、気づくことは結構できうるわけですよね。なので、そういう場合は、比較的訂正できるので、まだ傷は浅いんです。じゃあね、もっと深い傷ってどんなものなのかっていうと、これは、申し訳ないんだけれども、学校の勉強です。はい。学校の勉強っていうのは、もちろんね、いろんな学校世の中にあるので、すべてを僕が否定しているわけではありません。ただ、皆さんが受験を勉強をするにおいて、入試問題を解けるようになるという目的において、必ずしもすべての勉強が有効とは限りません。例えば皆さんが普段受けている定期テストいかがでしょうか。例えば、英語の文章をなんとなく暗記していないと解けないような問題が出ていたりとか、例えば文法問題は確かに出ているんだけれども、実際に、自分が受けたい大学のレベルの問題は全然出てなくて、テスト勉強とかも楽勝に終わってしまうと。ね、そういう勉強をずっと繰り返していても、皆さんの学力にプラスはないんですよ。さらにこんな例もあるかもしれません。皆さんは英語、国語、社会で受験をしたいと思っているにもかかわらず、数学の定期テストの勉強に毎日1時間30分取られてしまうっていうケースもあるかもしれません。つまりですね、大学受験において学校の勉強っていうのはそもそも直結しないよっていうのはみんなわかっているんです。じゃあなんでそれをやってしまうのかっていうと、なんとなく真面目だからなんです。まさにそういうことなんですよ。つまり、ね、学校には通っているんだから学校の成績もいい方がいいよね。もちろんそうですよ。もちろんそうなんですけど、じゃあ学校の勉強もやって、ね、受験の勉強も自分でやって、それで時間がちゃんと取れるんですかって話なんです。もちろんそれでもしっかりと余裕を持って受験勉強が間に合うよって人もいると思うんですけれども、多くの人って受験勉強で落ちる理由はいつも動画で言うんだけど、時間が足りない
内から落ちるんですよね。つまり多くの受験生は時間が足りてないんですよ。で、時間が足りないのに時間を消耗するような行為をしている。つまり受験に直接関係ない学校の勉強をしているっていう選択を取っているので、だから落ちてしまうんですよね。だけどそういう子って真面目なんで、学校の勉強もしっかりやろうってことで定期テストにね向けてちゃんとね対策をしたりとかね、学校の勉強にしか関係ないかもしれないけれども、しっかりと成績を取っておこうとするわけですよね。で、しかもそういう子たちってさっき言ったように、別にね受験勉強が一番重要だ、そしてそれ以外のことはもしかしたらまあ無駄だっていう風に、まあなんていうかな、気づいているにもかかわらずその選択を取っているケースがあるんですよ。さっき言ったように英単語帳2冊目を使っちゃう子っていうのは気づいてないでやってるわけですよ。これが無駄な行為だと。なので無駄な行為だって気づくことができれば、さっき言ったように過去問見てあ違うわって思えれば軌道修正できるんだけど、学校の勉強をしっかりやっちゃう子、つまり成績を絶対取るぞっていう子に関しては、正直言うと分かっててそれやってるわけなんで、自分がメリットがない、まあそれはデメリットがあると分かっていることをやり続けているんで、じゃあ後からね、いや実際デメリットだったな、時間無駄にしたなって気づいてもやめないんですよ。なんでかっていうと最初からそこの損失を受け入れてるからです。なので別にね、そういう子のやり方を否定するわけでもないし、まあいろんな人生あって僕はいいと思うんですけども、単純に受験に受かりたい、合格したいと思うんだったら、言い方が悪いですけれども、その無駄な真面目さっていうのは正直刺さらないといけないんじゃないかなって僕は感じるんですよね。はい、まあ、これがですね、ちょっと傷が深い場合のケースでした。ただ他にもですね、真面目なことが理由で落ちてしまう受験生の方っていうのがいて、その最たる例が正直ですね、まあなんていうのかな、神経質というか、あの完璧主義みたいな方ですね。あのまあ神経質と完璧主義ってちょっとまあ似たようで違う言葉なんだけれども、まず神経質な人っていうのはですね、あのちょっとでも何かね、自分が思うようにいかないとすぐ気になっちゃうっていうことなんですよ。まあ多かれ少なかれ人間ってね、神経質な部分があると思うんで、まあ神経質なこと自体は別に悪くないと思うんだけども、例えばノート書いててちょっと自分の字が汚くて気にならないと絶対に消して書き直さないと気が済まないタイプみたいな人とか、数学の勉強してるときに図形がねちょっとでも綺麗に書けなかったり、まあ、直線がねちょっとこううじゃって曲がったらもうやだみたいな、もう全部書き直すみたいな、そういう人っているじゃないですか。でそういうタイプの人って、つまりちゃんと完璧にね、あのきちんと自分の思うようにノートを取ろうとか、あーノートをまとめようとしているので、それはまあそれでねいいことではあるんだけども、ただ神経すぎるとそこに時間すごい使われちゃうんですよね。僕のまあ高校生の時にね、こんな勉強してる人がいてですね、自分のノートにまとめノートを作っていたんですよね、世界史ので、まあ例えばね学校の授業だかわかんないですけど、どっかで受けてきた授業と、あと予備校でまあその方は世界史を受けていたんで、まあ世界史を受けたことを一生懸命まず授業でメモってるんですよね。で、そのメモっているっていうのは、まあ、別にいいと思うんですけども、で、結局、まあ、授業を受けながらノートを取るんで、まあ、急ぐわけですよ。ね。で、それなりに予備校の授業とかってスピードも速かったですね。急にメモするんだけども、それが気に入らないから、結局そのノートをですね、そのノートを読みながら、もう一回別のノートに清書してるんですよ。で、それはなんでかっていうと、その神経質でね、自分のノートが汚いのが気に食わない。汚いって言っても、例えば僕見せてもらったんですけど、全然読めるんですよ、字はね。なんですけども、他人が見ても読めるんだから、自分で見たら全然読めるのに、まあ、わざわざ書き直してると。うん。で、そういう人ってちょっと神経質すぎるなっていうのが、まあ、一個ありますよね。はい。あともう一つが、その完璧主義っていう観点ですね。例えば、とにかく完璧じゃないと気が済まない。例えば、まあ、問題ありますよね。じゃあ、一問一答、さっきの世界史の話でいきましょうか。じゃあ、このね、一章分を今勉強しますっていう時に、もちろん全問正解で次に進むのがベストです。ベストなんだけれども、完璧主義すぎて、ね、1問とか2問間違えた問題があると絶対に次に進めませんっていう人がいるんですよ。当たり前なんですけど、人間なんで完璧な生き物ではないんで、1個や2個間違ったらね、じゃあそれはまだ復習、もちろんですよ。あの、捨てとけとは言いませんよ。ただ、それを復習しつつ、次に進んで、物事を並行させるっていうことが、まあ基本じゃないですか。ただ、完璧主義の人って、ここができるようになるまで絶対に進まないっていうふうに考えるんですよ。で、これって何が問題かっていうと、完璧主義自体はいいですよ。完璧にしてから次に行きたい。それはいいんだけども、完璧主義すぎる人っていうのは逆にマルチタスクができないってことにつながるわけですよね。これもね、あの、同じように似た例を話しましょう。またこれはね、生徒の話なんですけども、僕が大学生の時にね、高校生の方でこんな方がいたんですよ。ね、予備校の授業を聞いて、ノートを作ると。まとめノート。ね、素晴らしいね。それをノートを作るのはいいんだけれどもね、どういう風に作っているんだいって聞くと、参考書を読みます。ね。そして予備校の授業を聞きます。ね。で、その予備校の授業と参考書を自分なりにノートにまとめます。で、当然ですけど、世界史ですから、まあ、地図とかね、資料とか大事じゃないですか。で、それをですね、資料集をカラーコピーを取りに行きます。そのカラーコピーをしたものを自分でちょきちょきハサミで切って、該当するノートの部分に貼ります。はい。
これ何をしてるんですかね、この方は。ね。正直、これって意味ある行為だと皆さん思いますか？うん。まあもちろんですね、それやること自体は否定したいんだけども、膨大な時間がかかりますよね。例えば、ね、特定の、まあ分野。じゃあ、フランス革命。ね。フランス革命の分野がすんごい苦手だと。ね。どうにかここは、ね。なんとか理解したいと。だから自分で調べながら頑張るぞって言って、例えばフランス革命の部分だけ、わーってメモでね、そういう風に作って、もうとにかく読み込んで音読して暗記してね、さっとね、理解しちゃおう。だったらまだわかるんですよ。ただ、ね、その膨大な、そのまあ古代というか昔から現代に至るまでね、世界史全部まとめようとしたらとんでもない作業ですし、そもそもその作業を予備校の先生方が皆さんの代わりにやってくださってできているのが、予備校の授業やテキストだし、ね、参考書であるし、まあなんならね、それを完全なね、超プロの方々が集まって作ったものが教科書じゃないですか。ね、それをわざわざもう一回見直して自分のね、解釈で書き直すっていうのは、正直僕はそんなに有益なことかなって思うとそうではないと思いました。はい。何度も言うけれども、自分の頭で解釈をし直すことっていうのも大事なんですよ。例えば皆さんも聞いたことあると思うけどね、例えばちょっと英単語わかんなくなったから語呂合わせで覚えようとかっていうのは、意外とね、思い出に残るし大事だったりするんですよ。ただ、全部をそれをやろうとしたら膨大すぎて時間がかかりすぎるんですよ。まあ実際ね、嘘だと思うならやってみてください。例えば、まあ山川の教科書開いてですね、まあ最初の方だと古代で分かりにくいと思うんで真ん中ら辺でいいですよ。ね。それこそじゃあ帝国主義のところ開いてくださいよ。で、そこをですね、実際に予備校の授業、まあそれこそじゃあスタディサプリの授業を受けながら、ね、参考書、まあ荒牧先生とか他の方の実況中継でもいいけど、読みながら自分でノートにまとめて資料写真つけてください。はっきり言いますけど、教科書1ページ進めるのにちゃんとやったら1時間分かりますよ。絶対に1時間かかる。で、さらにそれをですね、まず1ページ目から最後のページまでやったら何百時間かかるんですかって話ですよ。むしろ何百時間で終わったらマシな方です。はい。もっとかかると僕は思いますよ。うん。そう考えるとですね、正直それをやるんだったら、とにかく教科書を音読したりとか、参考書を音読したりとか、まあ予備校のね、まあ映像授業を見るならザって見てしまって、もう一回ね、二週目を見てもいいような気持ちで、とにかくアウトプットね、それこそスピードマスターとか、ね、一問一答とか、そういったものを回した方が、よほど益があるというふうに僕は思いますね。益というのは利益ということですね。はい。まあですので、まあちょっと今日もね、厳しい話もしましたけど、つまり、真面目であればいいというわけじゃないんです。ね、真面目である人が世の中成功するのであれば、ね、毎日遅刻せず学校に行って、それで、ね、きちんと授業を全部受けて帰っている人が合格するはずですよ。でもそうではないわけですよね。提出物を出そうが、そういうことではない。ね、実際受験の本番で点数を取った人が合格するんだという、ある種厳しい世界の中で、まあ合格を勝ち取ってほしいなと僕が思うからこそ、皆さんにこういう厳しい話をしているわけですね。まあ、なのでぜひね、真面目なのに落ちてしまう受験生にならないように、ぜひ気をつけて取り組んでみてください。それでは今日の動画は以上です。最後までご視聴いただきまして、ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。